前回の動画では政府からの補助金が出たことをお話ししました。今回の動画は決して良い話ではないので、聞きたくない人は動画を見ない方がいいと思います。テキサス新幹線は順調に進んでいると思っている方にはショッキングな内容です。まず最初に、テキサス新幹線開業を楽しみにしている皆さんにこのことを伝えるのは心苦しいのですが、現在のところテキサスセントラル TCR は幽霊会社です。これは2022年5月に CEO と役員が全員辞職したためです。会社には従業員もいません。以前はダラスに会社がありましたが、現住所はヒューストンのコンサルタント会社の住所になっています。ちなみにこのコンサルタント会社は以前のエンロンの動画に出てくるテキサスで2番目に高いウェルスファーゴのビルにあります。2022年6月に鉄道用地用の先行権を獲得したと世間は喜んでいましたが、その裏では会社はすでに稼働していなかったようです。そしてもう一つびっくりしたことは、前の動画でお話しした必要な建設許可申請を出していなかったことです。なぜ出さなかったのかというより、出せなかったが正しいでしょう。建設許可申請には会社の財政状況を明記しなければいけないからです。たとえ出したとしても、財政難の会社なので許可は下りなかったでしょう。許可も取れていなかったのに2021年に建設工事を開始と発表していました。これ以外にもいろいろ問題があります。11の郡から購入した土地のうち、8つの郡の2021年の固定資産税を2022年に繰り越し、また土地所有者組合に会費を払っていなかったのも分かっています。さらに資金不足のため、ここ2年間土地買収活動を一切しておらず、それどころかすでに買い上げた土地を売却しています。ナバロ郡では約170エーカーをすでに売却済みです。これが意味するのは土地買収からやり直しということです。アムトラックとタッグを組んだから、資金面の問題は解決で間もなく工事着工し2026年に開業というのは妄想です。次に心配なのは、テキサスセントラルの当初の計画を見直すべきだという声が多々上がっていることです。当初の売り込みでは、120億ドルの投資で360億ドルの経済効果があり、工事をすることで1万7000人の雇用を生み、完成後は1400人が新しい仕事に就けると言ってます。テキサスセントラルの売り文句は投資家にとって魅力的ですが、投資家だってバカじゃありません。言われたままを信じて、ポイッと金を出すはずありません。いろいろ調査した結果、尻込みする人が出てきたのでしょう。その結果、思ったほど資金が集まらなかったのです。日本からの融資もだいぶ前に止まっています。実際にデータを見ていきましょう。ヒューストン・ダラス間を飛行機で移動する人は、年間約330万人。車で移動する人は年間約400万人。合計。年間約730万人がヒューストン・ダラス間を移動しています。テキサスセントラルは年間590万人が新幹線を利用する予定で計算していますが、はっきり言ってこの見積もりは特大大盛りです。実はこれは以前から指摘されていました。ある調査では現実的に見て実際は年間140万人であろうと出ています。コロナの後でもリモートワークは続き、Zoom で会議、それが当たり前になってきた今。ただでさえコロナ以前のように旅行する必要がなくなってきていますから。590万人はどう見ても大盛りです。高速道路渋滞の緩和についてですが、問題のインターステート45、通常 I45 と言いますが、ここにはどれだけの車が走っているかを調べました。I45 は北はダラス、南はガルベストンというヒューストンの南にある海辺の島まで通っている高速道路です。調査によると、
I-45 は全米で2番目に事故数の多い危険な高速道路です。しかし最も混んでいるところはヒューストン市内にある2カ所。1日約24万5000台、年間8942万5000台が通り渋滞。そのためこの2カ所で事故が多発しているのです。その一方、ダラス周辺では1日8万5000台しか交通量がありません。つまりヒューストンを出れば高速道路はほとんど混んでいません。この Google マップでもわかるように、ヒューストンとダラスの間は混んでません。I-45 の交通量が多くてパンク状態というのは、ヒューストン市内及び周辺においては正しい表現ですが、それ以外については全くの誤りです。ただ走行距離が長いので、それに対しての不満はあるでしょう。もう一度言いますが、ヒューストン・ダラス間の285マイル、456km 間が全長、全線、常に渋滞しているわけではありません。そして、みんなの不満は運転時間が長い、ということです。距離があるので運転時間が長いのは当然です。渋滞してなくても3時間30分かかるのです。だから、2都市を90分でつなぐというのは魅力的なのですが、新幹線開通で道路渋滞緩和ができるは資金調達のための宣伝文句でしょう。それに誰も切符代やオペレーションコストのことを話題にしません。現実にはこれが問題でプロジェクトが危うい気がします。だからなのか、誰も触れたがらない話題なのでしょうか。コロナ以前の当初の計画では、切符は片道$260ぐらいでしたが、もし経費をカバーするための切符代が片道$870になったら誰も乗らないでしょう。この$870は乗降者数が当初の計画よりずっと少ない、建設コストの高騰、オペレーション、メンテナンスにかかる費用の高騰、人件費の高騰、貸借金の高利子、土地価格高騰などの最悪の条件下で計算された値段です。ちなみに飛行機は片道約80から$100です。とにかくコストダウンのために計画の見直しを迫られているはずです。鉄道オタクではないので実際はわかりませんが、例えば全線高架ではない路線、ブラゾスバレーの駅は必要か、駅が増えればそれだけコストがかかるでしょう。中間駅のブラゾスバレーは地元の人の反対を緩和するために計画に入れられたような気がします。皆さんはご存じないと思いますが、あの辺は本当に何もありませんし、荷物を自動車に積んでそのまま運転すれば1時間ほどでヒューストンに着くという距離のところ、わざわざ30分かけて駅に行くことをするでしょうか。新幹線に乗るのはダラス方面に行く人だけでしょう。ただし、切符が安ければです。ここで述べた以外にも政治的な絡みもあり、それに未だに地元市民の反対は続いています。皆さんのコメントでよく聞く、日本政府が金を出せばいいとか、JR 東海が全部やればいい、とかそういう簡単に片付く問題ではないのです。世間の心配を払拭するためにも、テキサスセントラルは現実的な計画書を提出しなければなりません。テキサスに高速鉄道を作ったのはいいけど、経営困難になった時、誰が補填金出してくれるのでしょうか。どこかの万博も赤字の問題が出ていますが、テキサス新幹線が赤字になったら、反対していた人たちに、それ見たことか、と言われるだけです。今現在テキサスセントラルから何も情報が出てこないので、気長に待つしかありません。今後も現地からの情報がありましたら動画に上げていきます。